田中、鈴木、おお、え、あ、佐藤、おお、ゲームをですね、深く掘り下げ徹底的に研究する電磁科学研究所でございます。どうも副所長のヤラギャルですよ。今日は私だけお願いします。さあ、今日の客員研究員はこの方々です。どうぞ。はい、コンパイルハートマーケティングの丸山と申します。よろしくお願いします。はい、丸山さん、お願いします。そして、はい、コンパイルハートでディレクターやってます伊藤と申します。よろしくお願いします。伊藤さん、そしてそして、はい、マリアの役を演じています田辺瑠衣です。よろしくお願いします。なんでちゃんということでございまして、さあ、それでは本日の研究対象を教えてください。お願いします。はい、11月5日に発売予定のプレイステーション用、プレイステーション4用タイトル、フェアリーフェンサー F アドベントダークホースです。なるほど、これはですね、なんか2013年にフェアリーフェンサー F は発売されていますが、うんうん、噂によるとですよ、もうただのこれ移植版ではないというのを聞いております。どうなんですか、そのあたり。そのあたりどうなんですか。はい、ですね、今回は2年前に発売されました、プレイステーション3版を改めて PS4 に持ってくるということに、当たりまして、うん、まあ、ただね、移植したんじゃつまんないんで、もうガツンともうソフト1本分まるっと新作パートを引き下げて、再登場させていただくということなんですけども、はい、で、まあ、ちょっと詳しくはちょっとバンと出してください。なんすか、画面を。パワーポイントのことですか。パワーポイントです。バーンと出してください。バーンと、バーンとね、鶴瓶さん的な説明。いや、パワーポイントって言っていいのかどうかちょっと。いや、大丈夫ですか。はい、何ですか、このガラッパゴス RPG というのは。そうなんですよ、ですね、これはコンパイルハートがですね、日本の特定の一部のお客様だけに向けて作った超ニッチなシリーズというです、ね、なるほど、いい表記ですね、はい、面白いですね。ガラパゴス RPG、 はい、もう割り切った。あ、いいです、いいです。シリーズの第3弾という、はい、位置付けになっております。なるほど、なるほど、はい、いいですね。じゃあ次お願いします。さあ、内容はどうなってるんですか。はい、ですね、まあ、特殊な武器フューリーというのを巡って、戦っていく物語になっていくんですけども、まあ、昔女神と邪神というのがいまして、そいつらがなんかそいつらの遺産みたいなのがあるんですよ、特殊な武器、うん、でそれをフューリーを扱うフェンサーっていう、まあ、戦士たちの、うん、戦いの物語ということで、はい、今度そのフューリーがいっぱい出てくるんですか。いっぱい出てきます。あ、はい、なるほど、なるほど。で、まあ、ビヨーっていっぱい書いてあるんですけど、まあ、この辺はね、公式サイトとかいろんなとこちょっと見てください。なるほど、はい、じゃあちょっと次お願いします。ざっくり言うと縦線はそうだと。そうです、はい、はいはい、で、まあ、じゃあ次お願いします。はい、おすごいじゃないですか、はい、なんか数字が出てきましたけども、うん、これ前回プレイステーション3で、発売したものと比べてじゃあどうなったのかというようなもので、うん、まあ、見ていただければ分かる通り、だいたい倍ぐらいになってます。そうね、みんなほぼ倍じゃないかという、ね、はい、ほぼ倍ですね、うん、まあ、この言葉の通りちょっとね、3倍ぐらいになっちゃうんですけど、これすごいですね、これに増えたよということで、うん、はい、だいたい倍になりました、うん、はい、じゃあ次に行ってください、ドンと、ドン、はい、はい、じゃあ一体何が増えたのかというところで、まずシナリオがですね、はい、まあ、倍に増えて、じゃあどういう内容なのかというとですね、うん、前のプレイステーション3版の、お話を女神編というふうに位置づけまして、はあ、その他邪神編というのと魔神編というのを新たに全く別の完全新作ストーリーを収録しました、はい、これどういうことですか。これほんならなんか最後でマザールとかそういうことですか、この話。いや、もうですね、完全に全く別の話です。え、
はい、もうゲームの中の方ならゲームが3本あるみたいな感じ、まあ、まあそんな感じですよ。途中で3つに分かれて、もうそれ以降はもう全く別の話です。あ、そうなんですか。はい、もうすごい、死んだり仲間になるキャラとかがもう全然違います。すごい贅沢。はい、一粒で三度美味しいってことですね。そうですね。なるほど、はい、なのであのこれからプレイステーション4を、まあ、値下げされましたんで、うん、あの新しく始めるよって方も一緒にちょっとやってもらえると嬉しいなと。これお得だぞということですね。はい、じゃあ、まあ、次お願いします。はい、次、うん、はい、新規要素その2ということでバトル3回メンバーが6人になりました。はい、実はプレイステーション3の時は3人だったんですね。あら、先頭のこっちの、 あのこっちのプレイヤー側のパーティーメンバーが、うん、今回一気に6人にドンと、ここも倍、はい、増えました。それによって、まあ、ちょっと戦闘のですね、戦略とかそういうのがちょっとだいぶ、PS3 の時と変わってきております。これはすごい、はい、まあ、それに合わせて敵もガーンとちょっと強くなっちゃったんですけど、そこはね、はい、いやいや、さらに倍ってそれクイズダービーやから誰も分からない。何を変えてさらに倍やれん。12人で戦うことになるからね。12人はちょっとね無理ですね。はい、やめやめ。はい、じゃあ次お願いします。はいはい、次は難易度選択を搭載しました。実はですね、プレイステーション3版の時には、まあ、ちょっとこのゲーム簡単すぎるよと、そういう声が多かったので、はい、じゃあ難しくしてやろうじゃないかと、いうことですね。あ、ちょっとこう、はい、ゲーム作ってるサイドが、はい、なんやとと、そうな、なんやてっていう感じです、ね。なんやて、なんやて、なんやてっていう感じでですね。なるほど、それやったらやったろやないかと。はい、そうですね。あのただ前標準、まあ、ちょうどいいよって言ったお客様もいらっしゃいましたので、うん、でまあ、じゃあなんかいろいろ選べるようにしようじゃないかということで、うん、まあ、ノーマル、イージー、ハードと。で前作の難易度がまあ大体イージーに値する感じですかね、まあ、ちょっと簡単すぎちゃったんで。あ、そうなんや。はい、なので全体的に難しくなってます。なるほど、はい、なるほど。もうハードやるとそこそこすごいんですね。はい、もうザコにもボッコボコにされました。ザコに勝てませんがよろしいのでしょうかと、すげえ、はい、報告を受けまして。それ一番怖いパターンの言い方じゃないですか。まあまあなんとかなるだろうと、はい、まあ、なんとかなるだろうということで。なるほど、はい、なのでまあ自信のある方はハードにしていただけると良いんじゃないかなと思います。はい、じゃあちょっとだけすみません、はい、もうそのクイズダービーボケええから。お前ら原平とか竹下けどなんぼ流しとんねん。もうええから、倍率とかも。そうですね、2000倍出てますね。聞いて聞いて、お話聞いて聞いて聞いて、はい、はい、じゃあ次の、要素に行ってくださいと。はい、はい、あ、何の方が出てる。あ、あ、はあ。何回言うの。何回言うの。わあ、すごい。かわいい、かわいい、ああ、かわいい。いや、それも自分のこと言ってるみたいな。ちゃうちゃう、ちゃうちゃう、かわいいけど、かわいいキャラクターですね。あ、これは、これはマリアノというキャラクターでですね、ああ、今回ですね、前作あのずっと敵だったんですよ、この人、主人公たちの。そうなの。そうなんです、私敵でした。それがですね、今回あのストーリーを増やしたことによって、ああ、そのうちの、まあ、展開によってはこのマリアノが仲間になって一緒に戦ってくれると、あら、まあ、いう展開を用意させていただいております。あ、いいですね。これ田辺さんやってるんですね。そうなんです。これ何のキャラクター、どういう子なのこの子は。その作品の中で登場するドルファという企業で慈善事業をやっている女性で、結構いい感じの人、優しそうじゃないですか。優しい、うん、お、優しそうに見えますか。あ、優しそうに見えますか。もう恋愛経験の薄い俺はもうそうしか見えない。あ、じゃあ騙されやすいということで。それ騙されますよ、女性の嘘に。女性の嘘に全部騙されますよ。まあでも前作があの敵というポジションだったんで、うん、まあ、やっぱり、ね、そこはね、そんなに、まあ、うん、優しいじゃないですか。雑やな。おい、優しいじゃないですかね。なんか優しそうな感じで、あのでもすごくなんかいろんな表情が見え隠れするような女性になっています。まあ、キーパーソン的なところではあるんでしょうね。はい、はい、なるほど。この声をやっておられる。さっきのナレーションも結構言ってたね。そうなんですよ、気づきました。気づいた気づいた。ありがとうございます。お前なんかベタに喜ぶな。嬉しい。いいよいいよいいよ、照れる照れる。はい、いい、ナレーションも担当しておりました。なるほど、ありがとうございます。ありがとうございました。かなりボリュームアップしたという、はい、ね、もう新作といっても過言ではないぐらいのタイトルでね、昔を懐かしでもらってやるのもいいですしね、さらに展開として楽しんでいただいてもいいということになっておりますわけですね。さあ、それではプレイできますんで行きましょう。はい、多分みんな画面見たいと思うので、早速ね、はい、はい、ではゲームプレイを始めさせていただきますけれども、じゃあこれまさにそういう武器ですか。これはそうですね、まあそのなんかちょっと特殊なやつなんですけど、えげつないなこれ。
ちょっとでっかい。相当でかいですよ。でっかいですね。すげえ金持ちのお墓かな思ったんです。なんかまあこいつも喋るんですけど、おじいちゃんみたいな感じ。喋る。あ、すみません、ボイスはないです。ボイスはないですけど。ボイスはないんですよ、この人。この人じゃないですね。なるほど。まあまあとりあえずそういう人もいるんですけど、うん、まあまああまり気にしないでください。じゃあ行きましょう。はい、まずはじゃあ、はい、じゃあ物語の導入部分から、はい、ざっとじゃあニューゲームで始めさせていただきますね。でここで早速先ほどご説明にあった難易度選択が、はいはい、入りますね。まあ、ノーマル、イージー。あ、分かりやすい。そうですね、どう違うのかの解説がちょっと出るようになってます。いいね、はい、青、緑、赤、分かりやすい、はい、保留玉と一緒やこれ、うん、そうですね、まあ、ノーマルを中心にパラメータの上下があるんですけど、まあ、ハードになってくると、まあ、トロフィーが取れるほか、ハードじゃないと出てこないアイテム、そういうのもあるんですね。まあ、当然そうでしょうね、はい、その代わりですね、敵がめちゃくちゃ強い攻撃をたまにしてきます。はい、もう本当にボコボコにされるんで、まあ、ハード、自信のある方はハードでいいんじゃないかなと思います。そうね、うん、そりゃそうでしょう、はい、僕なんかもイージーしか無理だな。イージーはもう本当になかなかし、こっちがなかなか死なないようになってますので、うん、一番ありがたいです、ね、サクサク俺杖ができる感じのモードですね。気持ちよくやりたい部分ありますからね、はい、じゃあ今回はちょっとノーマル、はい、はい、いつでも切り替えできます、はいはい、ゲーム中はね、ゲーム中いつでも切り替えできます。え、切り替えれるんですか、はい、それいいですね、はい、で、この後に細かいゲームの設定が、はい、はい、まあ、これはもうね、皆さんの方が詳しいでしょう、はい、はい、お好みの設定にしていただければいいと。これもゲーム中いつでも変えることが、はい、あ、助かる、助かる、助かる。でまあ、ゲームをスタートしてもらって、でオープニングのムービーが入りますね。まだ光と闇に命があった頃、うん、光は女神となり、まあ、光は女神となり、闇は邪神となる。両者は激しい戦いを繰り広げました。実はここ前作とちょっとだけ違うんですよね、このムービーも。違いますね、ちょっとだけ違うんです、ね、ちょっとだけますね、はい、まあ、だからなんだっていうレベルなんですけど。ここは、はい、まあ、この辺りはちょっとまあ飛ばして、はい、これはイベント、まあムービー含めてボタン一つですぐにスキップが、いや、はい、ちょっと見たかったな、そうですね、今回もロードも早いし、ボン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 スキップできるんで、もう時間がないんだよって人もまあ遊べるかなと。いきなり3日前から始まりますか、はい、もうバンバン、はい、もうこの人は主人公のファングさんなんですけど、はい、まあ、この人を操っていろいろ戦っていくと。この武器がそれですね、はい、これがフューリーという特殊な武器でですね、うん、これをまあ地面に刺さっているのを引っこ抜いたらこいつが出てきたと。アリー、はい、この何フューリーの中には妖精っていうのが入ってまして、まあ、これとバディになって、まあ、一緒に戦っていくっていう。あ、なんかいいな、はい、まあ、女の子が出てきたという、まあ、ちょっとねテンプレっぽい。その剣はもうあなたのもの。今いろいろと、はい、ここからですよね。で、なぜか牢屋に捕まっている、はい、なぜか、なぜか別に盗んだわけじゃねえ。まあ、今飛ばしてるんで、ストーリーの方はね、そうですね、まあ、ああぜひ遊んでね、遊んでいただき、遊んでみてください。今ちょっとお時間の関係で、はい、試食用と思ったらあかんかったってことね。そうですね、見たこったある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 。でかなり細かくチュートリアルが、はい、入りますので、ゲームしていく中で、うん、操作に迷ったりっていうことは助かる、助かる。さあ行くわよ、ファング、うん、私を使えばこんな奴ら楽勝よ。あ、いいですね、今の声の響き方いいですね、はい、そうですね、まあ、剣に入ってる時は実体化してないっていう設定なので、まあ、なんか響くようなエフェクトがかかってます。素晴らしい、はい、お風呂場じゃないですよ。分かってますよ、はい、みんなそこ気にしてなかったですから。風呂場やったら逆にドキドキ冷たくなっちゃうんですよね、はい、風呂シーンもありますけどね、はい、ありますね、ありますね、ありがたい、ありがたい、はい、はい、まあ、これでチュートリアルバトルですね、はい、これもチュートリアルのバトルですね、はい、まあ、まず負けることはないです。この輪っかの中っていうのがあれですね。そうですね、まず青い輪っかが移動できる範囲で、でオレンジのところが攻撃範囲になる。なるほどなるほど、まあ、そこまで近寄って丸ボタンを押すと敵をぶん殴るというゲームです。パンだけでそこまでせんでもええがな、はい、よし、よいしょ、お、倒した、うん、はい、倒しましたね。これももうこれは前回と一緒なんですか、前作というか。実はですね、お話自体はほとんど同じなんですけれども、前作を、文字だけで進んでいた部分がダンジョン丸々一作、いやー、これはほんなら前作やった人はちょっと嬉しいですね、はい、そうですね、新しい表現をしてます。1ダンジョン最初文字だけだったら、これダンジョンも新しく、はい、自分で探索できるようになってるんですよね。脱獄するダンジョンです。
脱獄するダンジョン。脱獄します。あの PS3 版では文字だけで表現されてたのが実際、うん、あの自分で動かして探索をして、脱獄すると、はい、という形で置き換わる。そうですね、あの衛兵がいるんで衛兵をぶん殴ってですね、うん、鍵を奪って先に進むという。わかりやすい、はい、パンクが悪いのになんか全然正義の味方っぽくないで、今回新しい要素としてまあダッシュ、おい、はい、短い距離あの高速移動ができるというものなんですけれども、まあ、あのこれ敵と触れると戦闘になるんですが、あの、まあ、触れたくないなって時にキュッと避けるように、かわすっていうか、ね、はい、あと移動がめんどくさい人はあの連打してですね、はい、ちょっとでも早く行くというようなこともできます。え、ダッシュは何ボタンですか？ダッシュは、L2 ボタンです。 L2 ボタンです、はい、勉強になります、はい、左上か、逐一このアリンが、はい、そうですね、チュートリアルを教えてくれたりします。あのチュートリアルもボタン一つで、あの飛ばしちゃってずも、はい、全部確認ができます。いつでも見ることができます。素晴らしい、はい、あ 後ろから、はい、後ろからやられるとちょっと敵に先制攻撃になっちゃってですね、あ、まあ、初めちょっとボコられると卑怯もや、後ろからやるなんてえ、でも逆に自分が先制攻撃できる。そうですね、あの移動中に丸ボタンを押すと剣を振るんですよ、ダンジョン中で。その時にあの 敵をエアって切って戦闘に入るとこっちが先制を取れるっていう内容になってます。はい、おお、ね、まあ、魔法や、あ、こんなも使えるの。そうですね、これは魔法ですね。魔法や必殺技を駆使して敵を、ぶちのめして進むと。いや、強いな、すごい、お、いいじゃないか、という主人公っぽい、はいはい、最初はこんな感じで進めていきますね。で、では、はい、じゃあ、田辺さんに、ね、一回ロードをセーブデータを読ませていただいて、ちょっと別のところに、はい、行かせていただきますね。どこやろ、はい、どこだ。ちょっとこう次見ていただくところも本作の新しいところですね、うん、ちょっと広いマップがあります。はい、今までにはなかったタイプの、まあ、オープンワールドっぽいダンジョンということ で、 ですね。でかっ、はい、大草原というですね、なんかいろんなところにいっぱい召喚されてる、すごい、はい、もう優雅に歩いてるそうなんですよ、まあ、かなり広いですね、まあ、巨大な、広い、あのでっかいやつはまあ強いやつなんですけども、まあ、ダンジョンが広いんで、まあ、避けて進むこともまあできるだろうということと、あとですね、ここもですね、L2 ボタンを押すとダッシュっていうちょっと特殊な行動ができまして、あ、もうずっと、はい、さっきの短いダッシュとは、違くてです、ここの大草原に限ってはでっかい、でっかいじゃないですね、いつまでも飛び続けることができる。なるほど、まあ、障害物とかに当たると終わっちゃうんですけども、はい、いうこともいいですね、この移動で、まあこれがパーティーまして、いるで、田辺さんのキャラマリアノがおる、はい、マリアノがいるパーティーメンバーをちょっと用意させていただきました。使えるやん、あと、まあ、あの武器強化あたりを。そうですね、はい、このゲームの特徴で武器強化っていうのがありまして、敵を倒すと WP っていう、まあ、ウェポンポイントっていうのが手に入るんですけども、はい、これを消費して、まあ、特殊な武器フューリー、さっきもちょっと出てきたと思うんですけど、それをですねどんどん強化していこうというものなんですね。まあ、パラメーターを強化したり、あのさっきちょっと必殺技を打ってたんですけど、必殺技を新しく覚えたり、あの魔法を覚えたりとか、あとはまあ通常の攻撃ですね、それを覚えたりとかですね、いろんな種類を、自由な順番で覚えることができる、うん、なんかマリアノのあの何コンボの子、あの丸雪見大福みたいな丸っこいやつめっちゃ弱そうやん違うんですよ、弱そうに見えても実は強いんですよ。あそこ、ここパカッと開けたらあんこ入ってそうなんだ開けないでください、閉めといてください、閉じといて、なんちゅうの、あの名前なんあれ、クララって言います、クララ、はい、じゃあ、あのクララがね、しっかり活躍できるように、ほんま、これからちょっと田辺さんに、クララの見た目って変わらないですか。クララの見た目は変わらないですね、変わらないですね、はい、そこは変わらないんですけど、まあ、クララは超毒舌キャラで、あんな可愛いらしい感じなんですけど、お前ら死ねとか平気で言ってくるような。そうなんですよ、はい、声もすごい可愛いのにすごいこと言いますよ、はい、もう下等生物どもめみたいなことを言い出す、すごい、このとんでもないキャラですけど、この場所にすごいそぐわない格好してるいや、もうぴったり、実際に田辺さんに挑戦していただいて、あら、いいですか、はい、田辺さん、でけんの、あのでかいやつ戦って、いけいけいけ、あいつ行ったれ、おいおい、え、いいですか、じゃあ、はい、どうぞ。え、でも強いんですよ、でも強いんですよ、飛んで飛んで飛んで、でもこちら側も相当強い、そうですね、ちょっとね、強いのを用意させていただいたんで、はい、強いのを用意して、はい、プレイヤー側も強いです、もうスキップで寄っていくような相手ちゃうやん、ね、あ、結構仲間おる楽しい、あ、い
きなり、いきなり混乱した。何してんのちょっと。嘘。どうして、ちょっと田辺さん。私じゃないですよ。今のはパニックボイスって言って、敵が味方をいっぱい混乱に陥らせる。3人混乱してる。特攻撃です、ね。嘘、はい。じゃあ早速戦っていきます。攻撃。はい、これが誰？早い早いな展開。ハーラーさんですね。ハーラーという妖精研究家というキャラクターです。今もう爪しか届かへんやん。ピピンこれ、まあ。今届いてますね。あ、届いてます。はい、丸ボタン押せば殴ります。はい、おーおー。まあ、途中射撃なんていうのもできたりします。何してんの？ちょっと混乱しちゃって。ロロが動かせる。はい、今回ですね、プレイステーション3版では隠しキャラだったんですね、このロロというキャラクターは。うん、それがあのシナリオのストーリーによってはもうバンバン始めというかストーリーの、結構早い段階から使えることができる。可愛らしい。はい。あ、ハラさん。ロロちゃんの剣に入ってるのはどういうキャラ？ロロはですね、本人妖精なんですけれども、一人で行動できるというパートナーなしという特殊な設定なんですね。ロロだけちょっと特別な。はい。お、あれ、やっつけた。あ、戻るやん。ちょっと今カメラの外にいただけですね。やろ、はい、まったくパング、行ってやれ。頼むぞ。おお、行け。よし、まだ半分残ってる。ゲンタさん、間違えた。行け。ピピンは下田さんです。そうです、下田さみさんです。間違えた。はい、謎の生物ピピンにも実はあのお父さんみたいな謎のキャラクターが登場してですね、はい、こちらが現代さん、はい、現代選手さんに演じていただきました。さっき TV で、はい、ちょっと興奮してしまいました。何やねん、あの黒いのと。いマリアノさんが全然攻撃できない。早くマリアノで倒してよ。マリアノさん攻撃できない、ずっと混乱してる。マリアノも混乱解けましたね、はい、マリアノでフィニッシュ。あ、そうですね、マリアノフィニッシュが綺麗で。マリアノフィニッシュ、うん、マリアノフィニッシュ、これこれいいのかな。まあ、とりあえず、まあまあ、殴っていいんじゃないですか。全然当たんなかった。これ、あれ、お、あ、ちょっと変身できないですね、なかなか。あかん、ファンゴさんが変身できない。あ、行きました、マリアノ。これでちゃうか。なんか必殺技打てばいいんじゃないですか。これ、私、クララザヘリオンがめちゃ気になって、はい、新技、クララザヘリオンですね。はい、もう本邦初公開です。お、来たクッション。クララなんか出た。クララなんか出た。クララからクララ。あ、かっこいいや。いい勝ち方。すごいや。そう、勝ち方。ちょうどうまい具合に。前半混乱したこと忘れとるな。相当仲間だ。いけ。めっちゃ多いや。めっちゃ多いや。嘘。まあ、たまにあるこれヤンキーにこっち来い言われたらめっちゃ仲間おったみたいな。そしてね、うっかりね、いっぱい出てくることもあるので、まあ、これハードとかだと結構ボコボコにされますね、こういう場合。いけ。まあ、さっきのでっかいやつは結構強めの敵だったんで、まあもうちょっと楽には勝てるかなと。田辺さん、頑張って。残り2分やで。え、なんてこった。なんてこった。技打つんじゃないの。一匹に何分もかけてられへんで。必殺技打ったらよろしいのでは。クララザヘリオン。クララザヘリオンします。まあ複数の敵を巻き込んでダメージを与えることができる。この質感触りたいわ。クララ弱いんですか。どうなんすかね。楽しい。倒した。そうですか。僕ツルツルしてそうなイメージだったんですけど。可愛い。なかなか前作ではロロは仲間にするの難しすぎたんでちょっと。条件。はい。厳しかったんですよ。なので今回はじっくり遊んでもらえるかなと。おお、めっちゃ動いてくるやん、はい、動いてくるからこそ攻撃も届く。さあ、まだ残りもう数分やで。ティアラは変身できますね。このモンドティアラ変身できる、はい、そうですね、変身したいですね、フェアライズが。よかった、変身まで落ちてる。なんだ今のは。魔法陣の前に2つの魔法陣が。うまい。そういうことじゃない。あ、来た、はい、行きます、はい、このゲームの特徴でフェアライズっていうのがあって、まあ、いわゆる特撮物でいう変身ですね。変身すると、まあ、BGM がですね、ちょっと特殊なボーカルに変化して、何なんかパーツがつくんですね。おー、渋い。これであのパラメーターが大幅に強化されるんですけれども、この状態じゃないと使えない必殺技っていうのがあるんです。今まさにこれです、はい、これがそうです。まとめていけ。おーおーおー、
よう後ろのマルドに当たらへんな。あじゃドゥリア。あ気持ちいい。色綺麗。よーじゃあドリア。ちょっとだけ赤残ったかな。おお。すごい。そうですね。威力をちょっといいね。はい。すごい強いやつ。あなたもあなたも変身して。クララザヘリオン。クララばっかりや。ばっかりどっちどっち。クララのバカ。バカ。もう知らない。もう知らない。あ来た。ピピンも。行きますね。ピピンはハラパンですね。ハラパン。ハラパン。ちょっと顔が青くなるような変身方法。こうなってこうなって。なっちゃこれ。めっちゃ怖いやん。どうしてこうなったっていうようなね。あの変身形態なんですけれども。あれか。エクスカリバーか。エクスカリバー。なんでそれ？おーい！どうしよう、50ヒットぐらいできる。なんてこった。お、ファングさんも変身可能です。このファング主人公なんですけども、この人はですね、プレイステーション3の時と変身のパーツがちょっと変わりました。なんかみんな自分に突き刺すんですね。そうですね、はい。接続みたいな。めっちゃ渋いやん。なんかちょっとヒーロー番組っぽいようなパーツに変形します。昔懐かしい感じが。よし、まあ、もう作ってる世代が我々やからどうしてもね、そういうとこはそうですね、オマージュしちゃうんね。もう言いたこといっぱいあるけど、まあえて言わない。へじゅでいけ。おーいい、かわいい。おーいいね。この人だけちょっと編集の毛色が違くてですね、日曜朝にやってるような。そうね、ちょっとね、はい、うん、なんかあいつらみたいな感じの、うん、やってるね。はい。いやでもいいですよ。そういうの大事ですよ。おお、ブルブルした。おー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 すごいね。武器の感じもすごいな。よっしゃ、変身せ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 。そろそろいいですよ。あ、終わり。じゃあもう変身で終わりですね。最後の変身だけ。まあ、またまたあれですけど。おお、重厚。なんか変なおっさんついてませんでした、はい、これ。はい、ハゲたおっさんがですね、相棒でですね。もっと優しい言い方。なんか足で稼ぐタイプの刑事みたいなおっさんついてました。なんですけど、家事万能の、まあ、超主婦みたいな。面白いな、はい。そうですね。はい、いやー、そういうキャラクターがたくさん。いやー、なかなか、どうでした、うん、やってみて。いや、めちゃめちゃ楽しいですね、うん。なんか2体同時に倒せると気持ちいいですね。なるほどね、範囲が広がると。うん、なんかブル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 してたしね。ブルブルしてました。いやちょっとこれはなんかやり込みがね、これで敵がどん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 難易度上がってくるともっと面白くなると思いますよ、はい、いろんな技も見えるということでございました、はい、さあここからですね、最新情報でございます。お願いしていいですか。はい、ではですね、情報としまして、本作通常版の他に限定版のはい、ご用意がございまして、こちらリミテッドエディションと。この絵はなんですけど、こちらデザインは天野義隆さんですね。出ました、今回その新しい魔人ですね、うん、はい、このイラストを使ったパッケージと、はいはい、内容、リミテッドエディションの内容ですね、うん、そこに小説と、ドラマ CD がつきます。あ、ドラマ、さっきね、一番最初 PV でもありましたけど、ドラマ CD これどれぐらい長さあるんですか。だいたい1時間ぐらいですね。1時間ぐらいですね。早く入らないか微妙だったんですけど、なんとか収めていただきまして。すごいな、はい、1時間分のストーリーが。メインのキャストを結構な、もう豪華キャスト。あ、ちゃんと田辺さんもいますね。田辺さんもいます、はい、本当だ。いや当たり前やからどんな記憶で仕事してんの。このドラマ CD の、 シナリオもこの小説と一緒の金弘明さんに書いてあるんですよね。いや、そんだけ考えれるな。すごい。素晴らしいですね。という、はい、内容の限定版がございまして、はい、こちら、まあ、絶賛予約受付中なんですけれども、うん、今回ちょっと生産数が少ないので、あら、確実に欲しいという方はお早めにご予約をいただいた方がいいかなと。もう1ヶ月切ってますからね、はい、そうですね、はい、それでください、お願いします。します、はい、そしてさらに予約特典ということで、出た PV の方でも、はい、冒頭に出てましたけど、なんじゃこれやっちゅうね。なんじゃこれですよね、うん、みんなでネプギアンダムというものなんですけれども、はい、まあ、弊社のエーコンです。なるほど、ネプテューヌから、はい、持ってきたやつですね。またちょっと出張してきましたね、うん、今回ネプギアンダムということでアクセサリーなんですよね。そうですね、着せ替えみたいなものですね、うん、仲間キャラに装備させて、遊ぼうというか。なるほど、はい、常にこの携帯で戦闘します。戦闘もそうだし、はい、イベントもそうだし、はい、緊張感のない顔やろ、ね、いろいろ台無しになってしまうという。これが、はい、仲間キャラ全員分ついてくるんですね。全員ついてます、はい、だから全員この
状態で遊べる、はい、さっきの画面の左に出てるやつもう顔見分けれないですこれやったら緊張感ないな、ね、ほんま、まあ、そういうあのお遊びアイテムいいですね、はい、玉ねぎ舞台依頼の緊張感のなさですねこれねでご予約いただけると、これをアイテムが手に入るプロダクトコードカードが付属しますというこれも予約特典ってことですね予約特典になります、はい、予約してどうせ買うなら予約して買いましょう、はい、そうですね、はいはい、ご予約お願いいたします。はい、そしてもう一つ、はい、こちらですね、じゃこらコンパイルハートスペシャル連動企画というものが今、進行中でございまして、ですね、まあ、ちょうど本日発売となりました、一番左側ですね、プレイステーションビータ専用ソフトの、はい、激次元タッグブランプラスネプテューヌ VS ゾンビ軍団、うん、かオアね、今ご紹介させていただいている、うん、フェアリーベンサイファードベントダークフォースのこの、パッケージの中にですね、応募券が入ってますね、うん、はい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 、でその応募券を、さらに11月の26日発売予定の、ネプテューヌの新作超次元対戦ネプテューヌ VS セガハードガールズ夢の合体スペシャルに、うん、パッケージに入っている応募ハガキにですね、はい、この応募券を貼っていただいて送っていただくと、うん、応募いただいた方全員にスペシャルな限定アイテムをプレゼントしますよっていう企画。あ、全員プレゼント。全員プレゼントです。はい、すごい昔の少女雑誌みたい。すげえな、まだちょっとあの何もらえるかっていうのはね、まだちょっと言えないんですけど。うん、うちの番組素敵なサムシングでみんな疑ってくるんで。大丈夫ですかそれみんな。いやそこはもうあのコンパイルハートファンの方々はもう必ず喜んでいただけるってアイテムを、はい、ご用意させていただきます。楽しみだ。はい。はい、ぜひともそれぞれの公式サイトから。うん、まあ、詳細ページには飛べるようになってますので、はいはい、そちらで、ご確認いただきたいなと思います。見てください。さあ、ということでなんかプレゼントをいただけると聞いておりますけども、はい、何でしょうか、はい、何いただけますか。今回はですね、出演された、声優さんのサイン色紙、おこんなの、 あと、おこれはマリアの役の誰どなたがですね。誰でしたっけね。ちょっと誰でしたっけね。嘘、誰でしたっけね。私だよ。そうだっけ。わかりやすいサインやな。思、はい、っきりルイって書いてあるね。わかりやすいでしょ。そうですね。まあ、こっちはあの主人公チームのサイン色紙と、あとこれはあの新しい敵、新たな敵、セプテリオンクラブっていう新たな敵が出てくるんですけども、そのチームの皆さんのサイン色紙。すごい。そしてもう一枚が、あら、まあね、うん、可愛らしいサイズですね、まあ、こんなのもあるよということで、でこちらにそれぞれ、ゲームソフト、ゲームソフトを、はい、あ、なるほど、はい、ゲームソフトとサイン色紙のセットで3名様に、はい、あら、素晴らしい。すごい。色紙は誰のが当たるかわからない。そうですね、ちょっと選べないんですけども、ね、もしか、はい、まあまあ希望変えとったらうまいこといくかもしれませんけどもねはい、ね、お願いします、はい、さあということで、じゃあ最後に番組を、ね、ご覧の皆さんにメッセージお願いします。はい、まあいよいよですね、あの11月5日に、発売になるんですけれども、まあ、前作 PS3 版遊んでいただいた方も、必ず楽しんでいただける内容になってるはずですよね。はい、はい、なってます、はい、あの発売までもう少しですけど、ぜひ予約を忘れずに、はい、よろしくお願いいたします。はい、そしてはい、まあ、このゲームはだいたいアニメとか、まあ、特撮とかが好きな方はよりニヤッとしていただけるんじゃないかと思うような内容になっているんですけども、プレイステーション3版よりも、まあ、ゲームまるっと1本分ぐらい増やしてますので、そうですね、まあ、前作遊んだ方でも、まあ、普通に新作1本分と思っていただけるような内容になっていると、思っておりますので、うん、ぜひよろしくお願いいたします。はい、ありがとうございます。さあ、そして最後お願いします、はい、またマリアの役を演じることができて本当に嬉しかったです。いろんな思いを込めて演じさせていただきました、うん、バトルもストーリーもとてもワクワクするような内容になっていますので、よかったらぜひたくさんの方にプレイしていただきたいです。よろしくお願いします。ほんま素晴らしいハキハキ声やねありがとうございます。あ、いい、もう電話のあれやってほしいもん、あのガイダンスとかやってほしいやりたい、もう説得力ある。はい、ということでございまして、伊藤さん、マリアさん、田辺さん、ありがとうございました。ありがとうございました。パパのセーブデータ、僕が続きになる、目指せ大冒険レベル